よう言われます。お前よう一人でやってるなって。おはようございます。今の干し椎茸をちょろっとだけ入れました。朝は大体もうこのお野菜の仕込み。そうですね。野菜の仕込み、スープ出して野菜の仕込みして、ランチの準備をして、もう終わっちゃう感じですね。カラッと揚げるときはきれいな油の方が揚がりやすいです。で、じゅわっと揚げたいときは使い回しの油の方が揚げやすい。白砂糖ときび糖みたいに吸収の効率が違うんです。なので雑味がある方が油吸収が少ない。師匠が薬膳やってたんで、そういうことも習いながら。師匠というのは？師匠は手和彦という人に最後見てもらったんですけど、独立前後ですね、見てもらって全部の料理ほぼ全部食べてもらって、チェックしてもらったり、あと薬膳のことを教えていただいたりしたんですけど、本当にテレビでね、ジョブチューンとかも出ながら審査員してる方やったんで、もう僕もジョブチューン出てる気分でした。普通の岩塩なんですけど、天然塩を使え
先生の教えでなるべくそれで選んだら岩塩が一番使いやすかったです。それで5ミリ調合して使ってます。なるべく発酵調味料を使った方が自然な味になるし美味しいのっていうのと体にもいいんじゃないかなっていうので、なるべく発酵調味料を使うようにしています。米油と塩を入れて炊いてます。アジサイっていうのは、はい、これは友達の職家さんが書いてくれてご結婚おめでとうございますとかちょっとサービスしたらお返しとかにくださったりとかお店の看板とかはいのアジサイっていうのも、はい、あれは手書きのあれは違いますね。フォントなんですけど手書きに近いフォントで探して、はい、結構母の日に妻と実家の母親にアジサイを送ってたっていうのがあってちょっと気品がある品のある名前がいいなっていうのでそれに料理店っぽく味をつけて味に彩るでアジサイにしました。
組鍋で大量に作ってる時に振ると重みでここの形がついちゃうんですよ。形が戻るわけではなくて、どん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 へこんできます。で穴開いたら新しいところを変えます。酸味の強い料理とかってこれで作るとコーティングが剥げちゃって色が移っちゃうんですよ。なんで僕ちょっと気になるんで色移りがないように、はい、こっちで酢豚とかインチとかは使うようにしてますうわーすごい。米じゃなくて農家さんが自家買いで買ってる米屋さんで米屋さんが農家と直接契約して買ってはる。僕がご飯好きなんであ、これか。あ、で A が一つ。少々。
唐揚げ？ボリュームあるね。僕から揚げで今いっぱい唐揚げある。僕から揚げでいい。めっちゃ量ある。そうだろ。ちょっと食べきれへんのんちゃう。多分もう一日それが集約だからいやエビチリ食べはりますか？マッチングで2回目会おうかいう人多いですけど、亀岡の皆さんはどういう集まりなんですか？テニスサークルです。この後テニス行くんです。あ、テニス行く前にちょっと腹ごしらえと言いますか。あ、 GoTo イートの時にカメラ目線や。このお店を知りました。来てみました。それから美味しかったのでよく来るようになりました。娘のお気に入りになって、娘のお気に入りになりました。これが一番美味しい。いやこれこれ。絶対これ。これも一つ。あ、じゃあめっちゃ美味しいめっちゃ美味しい。ベストはもう鍋の音が立つっていうのがベストです。もう全部集中してお客さんも変な音聞こえずっていうのが一番いいと思っている。チョンチョンは君には好きだね。
そうやな。すごい。ボリュームあるな。な失礼いたします。唐揚げランチです。失礼いたします。汗かきそうなくらい熱いよ。ビールも進むわ。本当です。まあ、それはもう、全部食べられたのにな。ありがとうございました。ありがとうございました。どうもお先です。お腹いっぱいになりました。また違うものを料理頼んで。で今度はもう家族でシェアしてそうやね。いいです豆板醤と発酵豆板醤とソース、自家製の甜麺醤、熱いですよ、ください。最後に山椒、自然山椒で出来上がります。レビューにも書いてあったな、40代が少ない。かわいそうやな。でもこれそれぐらいの活動的やな。若い人全然出てきて。お
ありがとう。お疲れ様です。どちらへ？ちょっと買い出しへ。いってらっしゃい。今回は設定する気なかった。隣のコンビニでパン買ってきました。
人のご飯作るのは好きなんですけど、自分のご飯作るのあんまり好きじゃない。今から明日のランチの鶏の辛の鶏との準備してます。丸まりすぎるとちょっとそれも硬く感じるんで、背筋を伸ばしてやる感じです。本当プリプリで美味しかったです。ありがとうございます。けど国産でっていうのは知ってる。寝かすんでちょっと変色しちゃう時があるんで、それが僕は嫌いなので生姜とニンニクはペースト使ってます。目分量です。なるべく前日に仕込むようにしてちょっと熟成させた方が僕は食感とうまみが出ると思うので、なるべく前日仕込んで次の日に使う感じにしてます。栗を飼料にして育てた油がくどくなく程よくうまみが夜は、はい、ご予約が入っているんですか？そうですね。今日は予約で満席になってしまいました。今日夜のおや
ご予約のお客様、明日もご予約いただいて。お疲れ様でした。マリネした後1時間ぐらいつけて、で70度で30分。ピータンです。青島っていう中国の島の特産品で、ここにね松の花みたいな模様が出るんですよ。こういうピータンにこの模様がつくといいピータンができてますよっていう。すいません。アサリの醤油漬け。台湾でよくチヂミでやるんですけど、それをアサリ。こちらお待たせいたしました。失礼いたします。失礼いたします。はい。お母さんの取ってあげようと思うんで。そしたらほら、まだ他にいっぱい入れられるやん。お待たせいたしました。ウーロン茶でございます。お味噌でこちらにご提供いたします。じゃあなんちょっと。お
3人分と思えへん量がたっぷりあります。どこ行くの？なんか現地集合。きのこは違うんじゃん。唐揚げでございます。美しいね。家ではできない。あんまり飲んだことなかったけど、まあ最近、ああそうか合うのかなっていう思い出した感じですね。そうなんですね。やっとこの年になって。
母さんはこれを混ぜる前にから山椒。7番干しエビのチャーハン。お待たせいたしました。杏仁豆腐でございます。今日はどういった会だったんですか？私が北京から帰ってきたばっかりなんです。これがお土産。話を聞こうという北京の話を。みんな別々に住んでるんで集合場所がここっていう憩いの場みたいな感じ。美味しかった。美味しいお腹いっぱいです。皆さんきれいに食べてくれてるんでそれが嬉しいです。皆さんが笑顔で食べて食べていただいて楽しかったって言ってもらえればもうそれが一番店作ってよかったと思います。まだもうすぐに。もうすぐ来られます。ありがたい。お友達に言われます。お前よう一人でやってるな。誰かやりたい方いたら一緒に働きましょう。ですかね、料理人ももっと人気のある職になってもらいたい。僕にも終わりが来るんで、その時誰かがやってくれたらその方の料理のちょっとは残っていくんで。覚えてはった。
でええって言わなかった。これは畑行って飲むお茶とかをクーラーボックスに入れてやってます。ありがとうございます。今からはどちらに行かれるんですか？いつもやってる畑です。ちょっと遠いんで、王吾北区なんですけど、はい。今日は明日とか来週、今週使うお野菜を収穫するのがメインと、あとはまあ水やり、草ちょっともしかしたら刈らなあかんところがあったり、そんな感じですかね。朝は子供のおにぎり残りです。朝一のルーティンとしては、お子さんをお店に来る前にお子さんを送って、そうです。僕が雨の時とかは車で送ったり、普段はみなちゃんが自転車で2人乗せて行くって感じで。自転車で。はい、そうです。止めてもらっていい？この一帯が全部僕のやつです。やばいすごいですよ。すごいいいですね。いいですか？あと後で行く。これ何ですか？ピーマンみたいな感じで、すごい甘いピーマンです。
何が一番大変とかあるんですか？大変暑さです。すごい今日ももう晴れてますもんね。そうです。ミニトマトたくさんですね。ミニトマトたくさん明日サラダに使えます。トマトって切るんです。めっちゃでかいやつがありますけど、いい感じです。はい、ナスいい感じです。パールゴーヤって白いゴーヤですね。このパールゴーヤは何に使われるんですか？これも中華炒め物とか和え物とかにちょっと使っていこうかな。いいんですか？どうぞ。すみません。ありがとうございます。育ててる野菜は何かその選ぶ基準とか、使いやすいのが一番いいかなと。あとは保存しやすいとかをちょっと考えながら栽培していって1年やってまた勉強して、それで最終的にどういう野菜をここで育てていったら一番いいのかっていうのを、まあ、今ちょっと勉強中って感じです。はい、はい、熱湯が出てきてる。熱い。いや全然ちょっとずつ。こんにちは。こんにちは。マイクロファーマースクールでお世話になった先生の一人ですね。はい。いろいろともうほんまにお手伝いさせてしてもらいました。教えていただいたし。こうやって今ここでねお会いしてお話ししてんのもスクール介してのことなんでね、もしやってなかったら多分お会いすることもあまりなかっただろうなっていうのもありますね。畑の方は一から耕されたんですか？はい、そうです。はい。初めは借りて機械を借りてやりました。OK です。なんかほんまにやりたいことって何なんですかって言われた時に、なんとなくでしか答えれない自分がいて、そこにずっと仕事をしてお店も2軒やってるっていうのもあったんですけど、なんか自分のこれっていう答えが素直に答えれないっていうのがすごくなんかモヤモヤしてるっていうか、なんかそこがちょっときっかけっていうのはきっかけです。ずっと。はい。これもこれ自分のやつです。取れた野菜ですか？はい
つけといた。開かないです。あと10分。20分ぐらい。ドレッシング、赤玉ねぎのドレッシング、畑で採れた、はい畑で採れた玉ねぎのドレッシング
くるくるなって週替わりなんで毎週1回。これは飾ってみようかな。保育園のママ友です。
し鶏の生姜ソースとドレッシングは赤玉のドレッシングです。はーい、いただきます。うわお水もらっていいですか。はい。白いゴーヤと緑のゴーヤ。白いゴーヤは初めて私も見たんですけど、市販で少ないですよね。いやでも青臭さが多分少ないんやと思います。そうだから畑連れてってくれってずっと言ってて。やってみたいんですか？自分で借りるのにはちょっとハードルが高いので、人のやつを程よく程よく耕したりしに行きたいんですよ。夏が終わったら。エビチリランチです。こっちは副菜がナスのはいはいナスのちょっとなるほど。お味はいかがでした？今日美味しかったです。最高ですか？最高でした。結構な頻度で来てて美味しいです。楽しいです。ママ友なんですよ。ママ友。そう、娘と息子さんが同級生で、動物園近いんで、動物園の前にランチしてそのまま行ったりします。めちゃめちゃいいですね。暑いんでお体気をつけて。ありがとうございます。担々麺なんですがデザートかご飯が選べるんですよ。
ライスで、はい、わかりました。担々麺ランチです。いらっしゃいませ。いつも美味しくいただいて。本当ですか。それもう来た時気分、何でも美味しいから何でも、野菜も自分で作ったみたいしの、私は暑くてよいかんけどまたちょっとそこらへん行ってまた帰ってきます。ありがとうございます。
ドレッシング、赤玉のドレッシングで。はい、ありがとうございます。昨日採れたてのお野菜。菜園の自分たちで作ってるやつだ。よくもお店をよく来られるんですか？時々来ます。なんかこの前奥さんうなじのところが真っ黒で、なんでそんなにそこだけに焼けてるのって聞いたら畑って言って。岩が近いのと昔来た時に美味しかったから。でそうしたらたまたまチェーン店のマスターの息子さんとうちの娘が通ってる保育園が一緒だったんですよ。そうなんですか？運動会の時に発覚してあーってなったな。こんなご縁。それもいいよね。あるお店で。うちらなんてしょっちゅう喧嘩するけどそういうのなくない？スマートにやってるよね。私たちだったらすぐ喧嘩になる。喧嘩されてるところは見たことないんですか？ない。担々麺ランチの。はい、これは。はい、ありがとうございます。これは中華麺、蒸した焼きそばの。それをいつも納品されてる。そうです。そうだったんです。ありがとうございます。これ米少なめでいいですか？はい。僕も米少なめ。麺多め。米少なめ。両方系です。びっちり並んで、ご飯これぐらいで大丈夫です。はい、大丈夫です。ありがとうございます。麺が大盛りとご飯として。前と比べてあっさりしました。担々麺のお味はどうですか？美味しい。いつも通り安定した美味しさです。四川とかやったらもうちょっと。すごいなと思って。みたいなレインボーが早かった。お昼は担々麺食べに。今日暑いからやめようと思ったら行きたい。私後ぐらいしんどいかも。担々麺が美味しくて、ちょっと前はとびこの
チャーハン美味しかったよ。ダッシュガードも酢豚も美味しかったし。これ美味しいですよ。エビチリ美味しいです。エビチリ美味しい。ごちそうさまでした。野菜めっちゃ美味しかった。ドレッシングが美味しいな。ドレッシングめっちゃ美味しいし、あと白いゴーヤが初めて食べたっていうのと、ゴーヤとかもさ結構分厚く切ってあったけどさ、全然苦味なく食べやすいよね。めちゃくちゃ美味しかった。ここに苗あるもんね。来週あたり畑に持ってくのかなみたいな。いいよね、こうお店を2人で切り盛りしてるし、畑も一緒に行ってね、なんかいいなって思います。畑で野菜を作ってそれをこう提供するってなったら、そのストーリーだけでも美味しく感じる。いつも美味しいご飯ありがとうございます。ありがとうございます。先代が作ったなんかあれで、はい、とびこチャーハンを引き継いで今もやってるって感じです。先代っていうのはどちらのてんてんさんのですか？そうですそうです。どういった方なんですか、先代？香港の人でおじいちゃんです。ここにこう食材が並んでて勧められるから、あ、こうええよとか言って、そうなんですか。値段見たらびっくりするけど腕は確かにな。料理の鉄人の人やろ。陳建民さんでやったんちゃうかな。やってた知ってる。ここでおじいちゃんが3人ぐらいで鍋振ってたよ。ごちそうさまでした。ありがとうございます。気をつけてください。ありがとうございます。ありがとうございます。中華料理、野菜がメインのお店に変わったということで、先代さんはお肉メイン、魚メインでとっても美味しかったんですけど、野菜の好きな方からお肉の好きな方まで来られたらいいんちゃうかなと思います。味は間違いないと思います。ありがとうございます。21の時に、はい、お料理をそうです。その時は大阪でやってて全く知らないアルバイトを皿洗いしててから始まって、別に就職するも何も料理の世界に入るつもり全くなかったんけど、まあその時の料理長がせっかくやったら料理やってみいひんかみたいな感じで誘われたのがきっかけですね。
豚肉のニンニク炒めです。ランチです。副菜蒸し鶏の生姜ソースとクラゲの醤油漬け、つるむらさきと干しエビの山椒オイル和えと、コーンの春巻き、ドレッシングが赤玉のドレッシングになります。北海道のやつって休憩中です。今日習い事があるんで早くお迎えありがとうございました。
これどのくらい茹でるんですか？ちょっと沸いてから14分、あとは余熱で鶏の水分だけでね蒸せるように。修行とか行ってないんで、知り合いの厨房に立たせてもらったりぐらい考えて作ってしかないんで、父親が亡くなって、で僕が19ぐらいの時にもう母親一人でやっとったんでかわいそうだって結婚してからは嫁と3人で配達から始まって、まあ、今日まで経緯。これはもう塩と、生姜。こんな感じで。まあ我流ですけど。これはバブル期が終わった1平方メートルあたりの単価は1900価格高騰や住宅オープンに不安を感じるという声が上がっていました。研究は来月から3月にかけて整備期間がかかっています。これで休ませるいう感じですね。パースで出そうか。
うに努力してる。元気で長生きを持ってる。一つで何人前ぐらいなんですかね。120。120。ちょっと温めたからちょっと。水曜日、松川ひろ子。木曜日、西村麻子。お願いします。はい、お伝えします。福グループとおかげさまで創業137年。牛丼コースのため通行止めです。大統領とあった話を言ってたから、歴史的を長くてですね、統一というのはこの人の立ち位置がことごとくできてきたところにそう大統領はよしって食べてるんですが、ちょっと全員で今言ってるように統一やがウクライナを侵略で法律というのはね、もう人体の箱に入れてあります下のプーチンという今の大統領がポーランドというようなことを堂々とこう言うわけだ。それに原因が
玉蒸すとこです。あったかいのお客さんに売る。麻婆丼で、はい。いらっしゃい。はい、いらっしゃい。あ、いらっしゃい。いらっしゃい。いらっしゃい。はいよ。
担々麺。海鮮炒め。餃子1人前とレモンが3つで。餃子1、ちゃんぽん1、海鮮炒め1、そば1、ラーメンが1。どうだ。はい。美味しそう。これ美味しい。はい。はいよ。美味しいです。はい、おばあちゃんこれレンゲつけて。どちらさん。はいよ。何やらちょろちゅう。いいな。よっしょ。はい、どうぞ。やりました。麻婆豆腐4番さ。はい、どうぞ。美味しそう。これお母さん4番さ。はい。はい。
ばあちゃんの辛いの。美味しい？美味しいです。オッケー。美味しそう。気をつけてな。ありがとう。ありがとう。ごちそうさまです。小さい頃からずっと来てて、お姉ちゃんが離乳食とかもここで初めてご飯食べたところもミラクなんですよ。個人的にだったら赤担々かチャーシュー麺が好きで、寒い時期だったら担々麺食べたらあったかくなるしおすすめです。そうなんですね。結構小ぶりだから一口で食べれるぐらいのサイズで、中もお肉がジューシーで衣ももちもちしてて美味しいですね。これは焦がしニンニク。これニンニク油。ニンニク油。できたやつ。だって。このままもういっちゃう。うわ、まあまあ。私久しぶりでここ来るの初めて。初めて。もうこれが前美味しかったからまた注文しました。どれが一番美味しい？これかな。あ、これか。海鮮イカのチーズ。こちらになりますね。はい、すみません。いつもありがとうね。ありがとうございます。どうもありがとうございます。ごちそうさまでした。ありがとう。ありがとうございます。
平玉定食。はい。酢豚定食。酢豚定食で。はい、わかりました。美味しい。美味しいですよ。ありがとう。はい、いらっしゃい、どうぞ。これは美味しいですか。あ、冷凍で10個10個で、はい。緑1ともつ麻婆が2。はい。もつ。もつ。はいよ。はい、
はい、もつ麻婆2つ。はいまだありがとうございますあそうトラックドライバーの機関車中部でも夕方雪やとてもよく来てとてもこのメニューを頼みますセロリとこれがもつ煮込み麻婆豆腐かな、はい、大きいゴロゴロもつが入ってて美味しいですよね、辛さとうまさと、なんかスパイスと辛いねはい辛いうまい、ありがとう、気をつけて。はい、ありがとう。はい、ありがとうございました。ありがとうございますありがとう。はい、いらっしゃい。あんたさん、餃子1人前赤お願いします。はいよ。はい。はい、お願いします。これカウンターさん奥の方これは3番さんはい。ズボン赤タンタンになります。いや美味しそう。めっちゃ美味しそう。めっちゃいい匂いする。やだすいません。はい、ですか。ズボン事件今日朝聞いてめっちゃおもろかったさ。今度黒タンも。次ちゃんと黒タンも。はい。焼き飯になります。自分でティッシュあるんじゃない熱っうまっ熱うまっ美味しい。美味しいですか。美味しい。
はい、これ先出しとってくれる。どんやねん。ちょっと開いてみようか。ほら、ほら、どんなんだよ。ご飯が入ってるんだ。いやー、美味しそう。全然食べれるわ。なあ。はい、OK。天津麺になります。こんな感じで、今この。
ごちそうさまでした。はい、これ私で。美味しそう。麻婆持って帰るので。すごいになりますね。あとは豚まんかな。全部めっちゃ美味しかったよ。今日来れなかった人もいるからまた来ますね一緒に。ありがとうございます。またいっぱいできますね。またよろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとう。知り合いに教えてもらって美味しいよって教えていただいて。今日初めて食べに来たんですよ。私も初めてでした。めっちゃ美味しかった。めっちゃ美味しかった。もう一回行きたい。今日ねめっちゃ食べましたよ。今日は赤担々麺、焼き飯、麻婆丼食べました。お持ち帰りで中華ポテトと麻婆と豚まんをいっぱい買いましたよ。はい、ちょっと大量購入13個。おすすめとかありますか？私はやっぱ担々麺めっちゃ美味しかった。今日は赤担々食べたけど、今度黒担々を食べたい。黒今度食べようか。食べようと思ってます。ありがとうございました。ごちそうさまでした。ごちそうさまです。ありがとう。ありがとう。さん奥の方、はい。美味しいです。卵ふわふわで温まります。天津飯も好きですけど、豚まんがやっぱり一番好きですね。ちょうど大きさが食べやすいサイズで何個でも食べちゃえます。そうなんですね。蒸し鶏1つとクラゲの和え物1つ、餃子が2人前、5個イコーロ、麻婆豆腐、エビマヨ、エンパを温かいのに焼き飯大1つ。はいよ。焼き飯大。
蒸し鶏。いただきます。キャベツとってほしいホイコーローどうぞね。煽ってくれる。エビマヨになります。でもつい。失礼します。焼き飯大です。
山山椒効いてる。暑いな。肉食べたいけど絶対。普通に食ってもめちゃくちゃうまいですけど、からしと醤油がもっとうまくなります。食べやすいし、一口でその肉にたどり着くんで、まあ満足感がありますね。おすすめです。めっちゃ美味しいです。はい、いらっしゃい。はい、どうぞ。はい。半崎焼き飯になります。
やっぱ列を。ああ、なるほど。やっぱお客さんね、美味しいとか、また来るわとか、帰ってくれるのが一番ね、それが最高。人気の秘訣っていうか、豚まんが。でもお客さんね、皮が美味しいって言うんですよ。中身もまあ肉汁がたっぷりで美味しいっていうのも言ってくれるし、でちょっと小さめなんで食べやすいっていうのもありますし、お孫さんが好きやからいうのでお土産でのありますね。そうなんですね。サムネに言うとったやん。狂気の鍋さばき。サムネどんなんなるんやろかとかな。聞いとって。女子高生の子が狂気の鍋さばきとかやってもらったらすごい、それぐらいすごいね。おはようございます。おはようございます。後で湯がきます。
こんなもんかな。おはよう。仕事はい、ありがとうございます。前菜用今から湯がきます、前菜用はこれで単品用は丸1匹を作っています。全然味が違います。ちゃうから遠藤さんはもう長いんですか？もう40年ぐらいです。昔は大阪にいてました。春巻きを巻きます。京都が湯葉取り寄せてるんですよ。京都の湯葉。はい、そうです。まず鶏ガラと豚ガラ、それとおネギと
であとはさっきの鶏ですね。豚まんとシューマイがうちの工場から届きます。やめなあかんから。あ、すいません。お疲れ様です。ここ以外にも三宮店もあるので、あと本部の方でも作ったりするので、だいたい3000から4000は1日準備するようにはしてますね。じゃあもう出来たてをお届けいただいて。そうですね。できるだけそういう感じでさせてもらってます。おはようございます。醤油屋さん。はい。ラーメンとか豚まんの振り替えにしときますね。何でもいい。明日ですよ。普通の上入れときますよ。ありがとうございます。結構昔からずっと。そうですね。もう北野さんできてからずっとやから。そうなんですね。もう全部先代も全部なくなってますけどね。そうですよ。うちも。でもそれでもずっと関係は続けて。続けてもうて。これからもずっと。これが酢豚の肉。うん。これは茨城やつ炒めに油を入れる。熱くないです。
ざいます。おはようございます。ニンニクの匂いを酢豚のタレの中に入れてもらって。団長の小皿と揚げ餃子。
っちゃ喜ぶと思うねんな。すごい。やっぱり昔から通ってらっしゃるんで馴染みのある味というか。そうやね、やっぱりそうなってくるな。はい、いらっしゃいませ。きれい。
ごい嫌いで全然僕じゃない。お皿も言ったらくれるんじゃないかな。ありがとうございます。食べて、あと油淋鶏が美味しかったです。油淋鶏が。ピリ辛のタレが美味しかったです。これごま団子初めて食べたんですけど、抹茶のめっちゃ美味しかった。中身がとろっとしてて、すごく食べやすい、重たくない、何個でもいけそう。あ、本当です。あっさりしてあ、いいですね。皿うどんスタミナ定食。いいかな、ごめんなさい、とってもた。人も。じゃあまた。幸せのことから。スタミナ定食。あるが定食。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。ちゃんぽんやいろんなもん美味しいから、とりあえず昼はここで。まあ豚まんも美味しいからな。ありがとうございます。はいはい、どうも、ほな失礼します。いらっしゃい。ちょっとだけ待ってね。14、14。はい。14。
麻婆麺。これこれ。唐揚げ弁当。大変遅くなりました。どうぞ。お二人、ちょっとだけ待ってください。美味しいですよ。週に1回ですかね。これかチャーハンかどっちか。毎週1回は食べないと落ち着かないですね。ありがとうございます。次のお客さんお持ち帰って。袋入ってる。やば。マジで美味しいかも。あ、うまっ。一貫炉といえば豚まんです。らしいんでいただいてます。一貫炉といえばこう母親が豚まん買ってきてて、一貫炉の豚まんあるでって言ったらイエーイみたいなほんまにそんな感じなんで、思い出の味というか。そうですね、昔からの味です本当に。美味しい。お酒飲んでても入りますね。肉飯ごも焼き。
はい。サーダータンメン2つ。はい。サーダータンメン1個、インシャイ抜きで。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。長いことお待たせでした。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。
こんな感じですよ。これ玉ねぎと豚肉が主な材料なので、玉ねぎを刻んで、豚肉を、混ぜ込む動作はこっちでもうやってますね。
夏場で多い時は2000個作っとって冬場になったらその倍以上、4500ぐらいにはなりますね。すべても手包み。そうですね、すべて手包みです。昭和41年に今の本店ですね、三宮町3丁目に三宮一貫楼としてできました。で父に引き継がれて、最初はその新田一貫楼、三宮一貫楼の2店舗やったところがちょっとずつ広がっていったって感じですかね。いろいろ広がっていったけれども、震災があったりとかちょっとずつ縮小していこうかっていう形に今度は弟の代になった時になっていったって形で、ここの店ができたのはやっぱりコロナが一番の原因やったと思います。本店が宴会メインでできるようなテーブル席やったんですが、だんだん一人のお客さんの方が多いねっていう形になってきて、その時に、麺飯に特化した店っていう形になったので、お料理をこう人数で囲んでっていう形ができなくなりました。やっぱりちょっとこう家族の集まりですとか会社の集まりでちょっとこう中華が食べれる店、昔からこう一貫炉使ってたんだよっていうお客さんがやっぱりもう一度来てもらえるようにっていう感じでこのお店ができたと思います。和やかな場になっていけたらと思いますね。でまた来るねって言って帰っていってもらったらありがたいと思います。